聞こえてくる潮騒と照りつける日差し、この場所で俺はどんな出会いをするんだろう。今村公平だ。日和くん、心配したのよ。私たちと一緒に住むっていうのに。何してるの？大学生活始まるときワクワクした。美しい海に囲まれた島で若者たちを待つのは夢の大学生。うわー、なんで、なんで、何があった、なぜ俺は裸になってる。もう一人いた、もう一人いた。なんだ、ようこそダイビングサークル。なんで女子高生美少女サークルがないんだ。ねえよド変態。うるせえ、怒りで白目向ける。私の青春の最期の日。恋、優勝、夢、世界よ、これが日本のキャンパスライフだ。僕と付き合ってください。お前しかいないんだ。ウェルキュー。